姉が命をかけてつないでくれた命を、託された未来を、お前もつなぐんだ、義勇。こんわさびーも、日本語 V ティーチャーのわさびです。今日は初級の文法の復習と、みんなが間違えやすい、んだの使い方について勉強します。今日の表現はこちら。姉が命をかけてつないでくれた命を、託された未来を、お前もつなぐんだ、義勇。語順、ワードオーダーがちょっとユニークですね。まずは、この文の SOV をチェックしていきましょう。すぐわかるのは、オブジェクト、目的語ですね。目的語は、を使います。なので、この文には、命を、未来を、二つの目的語があります。そして、バーブ、動詞は、文の最後にあります。つなぐんだ。これが、SOV の V です。では、サブジェクト、主語は何でしょう？命と未来をつなぐのは誰ですか？そうです。義勇です。このように並べ替えると、ちょっとわかりやすくなりました。義勇、姉が命をかけてつないでくれた命を、お前に託された未来を、お前も次につなぐんだ。こうすると、ちょっとわかりやすくなりましたね。がとは、これは主語に使える助詞、パーティカルです。でも、この姉が、これはこの文のトピックです。これは他の人ではなく、その人が、例えば、鱗滝でも炭治郎でもない、義勇のお姉さんが、というスポットライトのようなニュアンスです。てくれる。これは N4 で勉強する文法です。つないだ命。つないでくれた命。とてもよく似ていますが、ニュアンスが違います。どう違うと思いますか？つないだ命はシンプルなファクトです。命の説明です。つないでくれた命はありがとうの気持ち、感謝の気持ちが入っています。例えば、友達が漢字の読み方を教えてくれた。父が新しいパソコンを買ってくれた。知らない人が財布を拾ってくれた。このように使います。もう一つの目的語、未来の前には託されたがついています。これは動詞の受け身形、パッシブです。託す、託される。つたこは託す。義勇に託す。義勇は託される。つたこに託される。託したのはつたこだけど、文の中でアクティブなのは義勇。これがパッシブ、受け身の文ですね。受け身の文は、ちょっと迷惑だとか、嬉しくない、ありがたくないというネガティブなニュアンスを表現することもできます。義勇は、つたこがいなくなったことを今でもとても悲しいと思っています。なので、つたこが義勇に命を託すことが義勇にとってちょっと迷惑だったかもしれない。つたこの気持ちがちょっと重いかもしれないけど、というニュアンスが少し入っているのかもしれませんね。ポイントです。この2つの文法のニュアンスの違いを覚えていると、
とても便利です。例えば、同じ言葉を使って反対の気持ちを表現することができるからです。トマトを食べてくれた。トマトを食べられた。もし、トマトが嫌いな場合は、で、くれたを使うと、ありがとうという文になります。でも、トマトが大好きなら、ショックだ。どうして私のトマトを食べたんですか？迷惑だ。という文になります。他の人のアクションを使って自分の気持ちを表現することができる便利な文法です。ぜひ覚えておいてくださいね。お前もつなぐんだ、義勇。このも、これはもちろん、つた子と同じように、次につなぐ、パスするという意味です。この場合、炭治郎や他の大使にという意味ですね。このんだ。これはサビトから義勇への説得。わかりやすく説明して相手にわかってもらおうという気持ちを表現しています。このつなぐんだを丁寧に言うと、つなぎなさい。もっと強く言うと、つなげになります。これはどちらも命令形です。んだには強調の意味があります。なので、自分の気持ちをアピールしたいときに、んだをたくさん使う人がいます。でも、ちょっと注意が必要です。んだを使うときは、結論や結果を説明するためのストーリーが必要です。それを前提と言います。普通はこのセリフのように強調する言葉の前に前提があります。でも、もっと強調したいときは先に言って後で説明することもあります。いかがでしたか？初級で習った文法でも一つの文にいろいろなニュアンスが入っていると全部を理解するのってなんだか難しいですよね。でもそのちょっとした意味がわかると物語はもっともっと面白くなります。来週も楽しみだね。それでは次のレッスンでお会いしましょう。おっつわさびーも。バイバイ。